慌ただしく過ぎていく時の波にふと足元をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子、38歳。旅行会社に勤めている。かなちゃん、正蔵寺さんがね、亡くなった。ある夜、母から電話があった。私は真っ先にこう聞いた。どこで？それがね、熊本だって。熊本の人吉っていうとこ。人様の人に大吉の吉。かなちゃん知ってる？母にそう聞かれて思い出した。以前、会社の熊本キャンペーンの時訪れた熊本県人吉市。あの時、酒蔵の社長さんにもらった白磁の子猫の置物は今もデスクに飾ってある。なんだって熊本なの？さあ、とにかく一つのところにじっとしていられない人だったからね。どんな親戚の中にも一人はいるのかもしれない。ちょっと変わっていて家族から浮いている厄介なおじさん。正蔵おじさんは父方の親戚。問題ばかり起こすので有名だった。絶縁状態にしている親戚も少なからずあった。父とは幼なじみだったので、我が家にも何度か遊びに来た。母は正蔵おじさんが好きではなかった。必ず借金をせがむから。父は母に内緒でよくお金を渡していたらしい。警察官の親戚が泥棒に入っちゃ格好がつかないからな。母に問い詰められたとき、父がそう言ったのを覚えている。正蔵おじさんは三度のご飯より賭け事が好きだった。麻雀、競馬、競輪、ボートレース、何でもやった。一度、私がまだ小学3年生くらいの時、正蔵おじさんが両腕に抱えるほどの松阪牛を持ってきたことがある。この時ばかりは父も母も笑顔になった。いやー、勝つってのはさ、たまらんね。おじさんは鼻にシワを寄せながら笑った。
正蔵おじさんは親戚中で一番の厄介者だったけれど、子供たちには絶大な人気を得ていた。やることなすこと面白かった。おっちょこちょいで慌てんぼう、愛嬌があった。どんな失敗をしても鼻にシワを寄せて笑う。例えば、ある法事でのこと。私は小学5年生くらいだった。親戚中が正座する中、回し焼香が行われた。香炉と抹香がお盆に乗って回ってくる。正蔵おじさんは一番最後で、そのお盆をお坊さんがお経を唱える御前に置きに行く役割だった。何かしでかしてくれる。そんな期待で子供たちはおじさんの行動を大注目している。おじさんがお盆を持って立った。ふらふらと歩き始める。おぼつかない足取りのままおじさんは進み、やがてバランスを崩して転んでしまった。その転び方も派手ならば、ぶちまけた灰もまたすごく。お盆はしっかりお坊さんの頭を直撃した。ボーン。いい音がした。灰が立ち上る中、子供たちは大爆笑。お坊さんも怒るに怒れなかった。へへへ、すみません。足しびれちゃって。おじさんは頭をかきながら笑った。正蔵寺さんね、熊本の人吉に伝わる雲寸かるたっていうの？それを今に伝える実行委員かなんかやってたんだって。母がそう続けた。雲寸かるた？母は自分で調べてみたらしい。熊本県指定重要無形民族文化財雲寸かるた。江戸時代に流行った4対4で対戦するカルタゲームのこと。今や人吉球磨地方にだけ残っているポルトガルから伝わった遊び。運とも寸ともという言葉の由来と言われている。運はポルトガル語で1のこと。寸は最高という意味。ちなみにピンからキリまでのピンやキリもポルトガル語らしい。人吉の鍛冶屋町では今も雲寸かるた大会が開催されている。それに正蔵おじさんが参加していた？おじさんらしいといえばおじさんらしいなと思った。おじさんね、町の人気者だったらしい。子供たちからギャーヨカって呼ばれてたんだって。ギャーヨカ？ギャーは熊本の方言ですごい。ヨカはいい。すごくいい人ってことだって。
最後におじさんに会ったのは父が亡くなった時。訃報も葬儀のこともどこで何をやっているのかわからず、連絡の取りようもなかった。初七日も過ぎたある雨の夜、真っ赤なアロハシャツのおじさんが玄関に立っていた。母を見て、この度はと言ったきり何も言わなかった。母はお焼香してあげてくださいと促したけれど、おじさんは家には上がらなかった。ただ、これと渡したのはビニール袋に入った肉だった。松阪牛、そう書かれていた。そのお肉の小ささが悲しかった。家に上がらないおじさんも、ビニールに当たる雨の音も悲しかった。いろいろ世話になって迷惑ばっかかけて。絞り出すようにおじさんが言った。母は何も言わなかった。正蔵おじさんは深く頭を下げて帰っていった。父に対して頭を下げたのだと思った。運と寸、一か最高か。おじさんらしい。また思った。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。作・構成北坂雅人。朗読は私木村多江でお送りいたしました。